うわ気持ちいい。戻してください。右をこっちの方が戻してください。この腕をこれ右側を入れてください。昨日からすごいわかるでしょ。はい、すごいですね。で頭をこっちに入れると倒してこうですか。とこれではいはい戻してください。はいで肘をでおお。でちょっとじゃあはい首押さえるので、はい。ゆっくりと首を先みたいに回してください。こんな感じでされないなんか左の方が痛い。左の膝を押さえてるところじゃなくても全体的に首を左。いや違う、今押さえてるところが痛いですよね。はい。右全然痛くないのに。あともう一周。はい。で今度反対回していきましょうか。はい。3、8、はい。後ろに倒して。でゆっくりと上をぐーっと巻いてください。結構いかないね。あ、行かないですかこれ。後ろ手これつかないし。ああ、頑張ればっていう。でもやっぱり猫背だから。あ、そうなんですね。肩甲骨周りがすごい硬い。これじゃ飛べないですね。飛べない？空飛ぶんですか？こういう感じで。下に。はい。で下をぐーっと見てください。はい。はい、戻してください。ちょっとじゃあ楽にしてください。こっちからぐーっと。おお、すごいすごい。辛いです。おお、若干辛いかも。若干痛い。かなりちょっと痛いですね。ちょっと痛いですね。でも我慢のちょっと手前なんで痛いかもしれないです。はい。ああ、おお。姿勢的にはやっぱりはい。結構悪いですよね。よくはない。ちょっと楽にして。はい。向こう上がって力入ってますね。どうですか？みんな痛かったやつを矢野くんは。あ、でも左の方が痛いですね。はい。人によってね。はい。右はそんなでもないですけど。はい。押さえてるところが痛いって肩が。まあ本当ですか。よう。猫背の影響が強いんですかねこれは。ああ、そうなんですよね。意識するときは結構バッてやるんですけど、もう自然になっちゃいますねもう完全に。おお、押さえてるところがすごい。まだね、若いでしょ。そうなんですよね。22なんでちょっとかなりこの先不安ですね。多分30超えた段階で。やばいですね。多分おじいちゃんおばあちゃんの波にちょっと90度ぐらい腰曲がってそうですよね。そんなに。ちょっとじゃあこれもう一回後ろに。ゆっくりと上をぐーっと見て。おお。トイレだ。ちょっととりあえず鳥。左右と首回してもらって、首の感じは今どうですか？まだどうなんだろうな。なんか違和感。あ、違和感はないですね。でも違和感はないですね。ちょっと触ります。で、触られた感じの痛みっていうか。痛みは全くないですね。はい。針とか。針はなんか右が若干あるかもしれないですね。はい。左全くないですね。はい。この辺どうも。そう、もうそこら辺全体的になんか筋肉が張ってる感じがしますね。ちょっとじゃあ右向いてください。はい、これ。おお。ちょっと痛いですね。上の方が痛いですね。下はそんなでもないですけど。そこら辺がそうですね。きますね。下はどうですか？下は全然痛くないです。そう、そこら辺がやばいですよね。それがやばいですね。ちょっと今これでもう一回首触りましょう。はい。左側。これどうですか？少し緩みました。そうですね。はい。うん。これどうですか？あ、右の方が痛いかも。はい。あ、はい、わかります。こちらまで引っかかります。そうですね。なんか痛みがないというか、そうですね。ちょっと首触りましょう。これまだ右の方。そうですね。なんか硬いんですよ。僕が感じますね。左全然痛くないんですけど、
右触った瞬間にちょっと痛みを感じますね。ちょっと楽にしてください。力にはい。おお、こきってなんだ。すごい。あ、本当行きますね。行きますね、僕に。ちょっと触られてます。あ、全然痛くないですね、さっきより。全然痛くない。全然痛くないですね。じゃあこれで立ってください。はい。首から軽く動かします。首の感じ。あ、もうなんか全然痛くないですね。もうここさっき触ったら痛かったんですけど、もうほぼ痛くなくなりましたね。もうすごいですね。すごいですね。もう痛くないですね。はい。男性的にやばいんで。ちょっと怖いですねこれ。男性的。定期的に来なきゃちょっとやばいかもしれないです。すごいですね本当でも。痛くなくなりましたね。なんかどうでしょうか。ちょっとじゃあ首回してください。左と右。どっちかまず行きにくい方がいいです。なんか逆に引っ張られる方があれなんですかね。結構辛いって方が。両方ともどっちも。マジか。マジわかんない。多分こっちですよね。もう矢野くんレベル5なんで肩こり。これ7個ぐらい。そう。って言われます。こっちか。うわ気持ちいい。戻してください。右を。ではこれ右側を見てください。脇の代わりすごいわかるでしょ。すごいですね。頭こっちに倒して。こうですか。とくる。はい。はい、戻して。肘は。おお。ちょっとじゃあ、はい。首押さえる。はい。ゆっくりと首を先に回してください。こんな感じで。そうですね。なんか左の方が痛い。左の痛い。押さえてるところじゃなくても全体的に首を左。いや違います。今押さえてるところが痛いですよね。はい。右全然痛くないのに。あともう一緒。はい。で今度反対に回していきましょうか。ゆっくりと上をぐーっと巻いてください。結構いかないね。あ、いかないですかこれ。後ろ手これつかないでしょ。ああ、頑張ればっていう。でもやっぱり猫背だから。あ、そうなんですね。肩甲骨周りがすごい硬い。これじゃ飛べないですね。飛べない？空飛ぶんですか？こういう感じで。下に。はい。で下をぐーっと見てください。はい。はい、戻してください。ちょっとじゃあ空にしてください。おお、すごいすごい。辛いです。もう若干辛いかも。痛い。ちょっと痛いですね。ちょっと痛いですね。でも我慢のちょっと手前なんで痛いかもしれないです。はい。ああ、おお。やっぱり。はい。